ムーブオブザサマー勝利おめでとうございます。ありがとうございます。ネクストスターサガ2着、そしてジュニアチャンピオン、九州ジュニアチャンピオンでも2着で、今回初の重賞制覇ですけれども、感想お願いします。そうですね、馬にとっても初重賞制覇で、人間も久しぶりの重賞を勝ったんで嬉しく思います。中段の5番手ぐらいからレースしてましたけれども、どういう展開でいこうかなっていうのは想像されてたんですか？そうですね、前は速くなるかなと思ってたんで、まあ、出たところを様子を見ながらという感じで考えてました。道中の折り合いとかはいかがでした？そうですね、砂かぶっても2走前ぐらいからその練習はしてたんで問題なくこなしてました。そしてもう最後3コーナー手前からの勢いがすごかったですね。そうですね、思ったより頑張ってくれたんで、また最後伸びはどうでした？乗ってみて。しっかり最後まで頑張ってくれてよかったです。そして今日パドックでまたがった時の印象っていうのはいつもと違いましたか？そうですね、気はちょっと入ってたんですけども、いつも通り北下を落ち着いてて、自分のモチベーションを保っていたかなって思います。この馬の特徴、いいところ教えてください。そうですね、馬はとても素直で、もう今はもうどこからでも競馬できるんで、次ちょっと強みがあるかなって思います。レースはこれからも楽しみですね。そうですね、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。